あっチャンネル本日のニュースをお届けします。皆さんこんにちは。もし日本を襲った激しい台風の直後に撮影された一本の動画が今海外のネット上でこんな国に勝てるはずがない、プールかと思ったと世界中に凄まじい衝撃を与えているとしたら、あなたはどう思いますか？現在 SNS 上で 52.7 万件もの凄まじいいいねと 5.7 万件を超えるシェアという圧倒的な特大メガバズを記録して世界中の人々を驚愕させているのが日本の公衆衛生に関する最新のファクトです。日本列島を直撃し各地に大雨や冠水などの爪痕を残していった台風6号。その通過直後に撮影された1本の動画には40台ほど収容できる大きな駐車場が映し出されているのですが、全体が完全に冠水しているにもかかわらず、そこにはゴミや泥が一切なく、そこの白いラインがはっきりと見えるほど水が美しく透き通っていました。災害の直後であっても街全体にオンリーインジャパンな清らかさが保たれているこの光景に世界中から絶賛の声が殺到したのです。なぜ日本は災害の後でさえ圧倒的な美しさを維持できるのでしょうか？世界が脱帽した和の精神の真髄を詳しくお伝えします。あっチャンネルは毎朝6時に配信。現在海外のネット上ではこのまるでアニメの世界から飛び出してきたかのような水没駐車場の映像をめぐり、私の国ならこれだけ綺麗な水があれば入場料が取られてる、普通にこの中で泳げちゃうじゃないかという深く納得した声と熱い議論が止まりません。特に関心を集めているのは、どんな時であってもポイ捨てをせず街全体の清潔さを一人一人の高いモラルで守り続けるという日本社会の持つ自己規律と教育の力です。多くの国では大雨が降れば街中のゴミ箱や道端のポイ捨てゴミが溢れ出し濁流となって不潔なゴミの山が浮き上がるのが日常茶飯事ですが、日本には自分のゴミは必ず家に持ち帰るという極めて高度な道徳のインフラが機能しています。この誰も見ていなくても共有スペースを美しく保つという誠実な市民の姿勢が海外の知識人たちにとっても他の国では絶対に真似できない最高峰の文明国の姿に見えているのです。それではこの透き通った台風論争に対する世界からの生々しい反応を見ていきましょう。海外の反応。おいおい、これは本当に信じられない光景だし、もし駐車場だという説明やあの地面の白い線が映っていなかったら、私は完全にどこかの綺麗なプールだと思い込んでいただろうね。私は以前日本に3年間住んでいたことがあるけれど、あの国はいつでも本当に驚くほど清潔だった。浸水の被害を受けている最中なのにゴミが一つも浮いていないなんて、さすが日本だ。本当によくやっているよ。ただただ何から何まで信頼できる素晴らしい国だね。でもね、こういう感動的な社会の美しさって国のシステムがすごいんじゃなくて、結局のところはそこに住んでいる人のモラルの高さなんだよ。市民の誰もが自然に対して 100% の敬意を持っているからこそ、雨上がりにこれほど清らかな景色が生まれる。私の国なら誰かがこの綺麗な水を使って速攻でビジネスを始めているレベルだね。まるでお気に入りのアニメである崖の上のポニョのあの美しい水没した街の世界がそのまま現実の光景として飛び出してきたみたいで、本当に感動的だよ。日本ってコンビニの食品のスナックやプラスチックのゴミが一体どこに消えているのか純粋に気になるレベルで綺麗だよね。日本はリサイクルのルールが世界で最も厳格だし、家でも3から5個のゴミ箱に分別しているんだってね。普通の基準の破壊。日本人が台風直後の悲しい冠水被害だと思っていた駐車場の映像を海外の視聴者が世界最高峰のモラルと公衆衛生の証明として再定義した瞬間です。彼らは日本のインフラの強さを認めつつも、その背景にある災害時でも街にゴミを一切出さない市民の規律に心地よい衝撃を受けています。日本人は世界で最も厳しい空間のエチケットをただの雨上がりの日常として機能させているのです。一応だけど現実を冷徹に言うと、あの水は透き通っているだけであって決して清潔で安全ってわけじゃないからな。普通の水たまりでも数百万個の細菌がいるし、日本の道路上の調査でも半分以上に感染症の危険な菌が含まれていたらしい。だから普通に泳げそうだとか飲めそうだからって中に入るのは絶対にやめた方がいいけれど、それでもポイ捨てゴミがゼロなのは本当に異次元さ。ちょっと待ってくれ。我が家で毎日使っている水道水よりも日本のこの台風の冠水の方が
はるかに綺麗に住んでいる気がして悲しくなってくるよ。日本だと激しい雨の中を歩いた後でも私の靴の裏が汚れることなく綺麗なままだっていうのは絶対に盛られた話じゃない。ポイ捨てをする人が社会に一人もいない。結局のところそこに尽きるし、これぞまさに奇跡の惑星日本だね。本当にその通り。これは文字通り日本でしか絶対に無理な光景だよ。公共のインフラが頻繁にメンテナンスされていて、規制も管理もしっかりされているからこそ、これだけの水害でも濁流にならないんだ。こういう美しい社会を守り続けるためには、外来の文化に流されずに国の在り方を変えないことが何よりも重要なんだと教えられたよ。これからも清潔な日本でいてね。当たり前という名の狂気。特別な観光地としての演出ではなく、地方の店舗のありふれたアスファルトの駐車場にさえ極限の透明度と他者の空間を汚さない配慮を詰め込む日本人の気質。海外の旅人たちはその妥協のない街の綺麗さへの姿勢に、雨が降れば不潔な濁流とプラスチックの山で溢れ返りがちな他国のルーズな環境意識とは一線を画す高潔な文明の姿を見出しているのです。日本は一切の手抜きをしない日々の掃除の背中で世界中に強烈なリスペクトを与え続けているのですね。日本人は誰かに言われるからではなく、誰かに見られる前に自分たちの空間をきれいに保ち続けなきゃという神道の精神が昔から基本として備わっているんだよね。人間は本来あるべき理想の美しい社会の姿をこうやって目にしたとき、国籍に関係なく心の底から深く感動してしまうものなんだ。日本独自のこの素晴らしい遊び心と道徳は間違いなく世界一だと思うよ。世界がひれ伏す日本の普通。日本の徹底した空間の調和へのこだわりが海外の環境破壊やマナーの低下に悩む人々の心に深く刺さり、強力なブランド力として世界に君臨しています。日本人が伝統的に大切にしてきた公共への誠実さと秩序という精神が今、安易な自己主張やポイ捨てに走る現代世界を完全に圧倒しているのです。本場の彼らが自国のコンテンツと日本の誠実なクリエイティブを比べ簡単の声を上げています。以上が海外の反応でした。このように今回の奇跡の水没駐車場論争が世界に示したのは、日本人が日常の空間の中にさえどれほど深い自己規律と他者へのリスペクト、そして環境への誠実さを詰め込んでいるかという真実です。他国が効率やコスト、あるいは個人の自由のために街をきれいに保つためのマナーをコスト削減や手抜きで劣化させていく中で、日本は学校の教育から街角の側溝に至るまで安全で清潔で 100% 信頼できる品質という高度な自浄作用を機能させてきました。誰かに強制されるからではなく、タイムラインを共有する全ての人や次世代の子供たちの日常を豊かに保つためにこだわりを貫く、この徹底した誠実なマナーへの執着こそが日本の社会を世界の絶対的な基準へと押し上げ、海外の知識人たちを深く納得させる最大の理由なのです。台風の直後であってもゴミ一つなく美しく水をたたえているあの駐車場の姿は、物語を通じて私たちに日本人の持つ真のブランド力と誠実な知恵を再認識させてくれます。日本人は最高級の文明をただの雨上がりの駐車場のルールとして隠していた。海外から寄せられた50万回以上のいいねを集めたその事実を知ったとき、私たちは自分たちの日常を支える当たり前の綺麗さという価値を改めて誇りに思うことができるのではないでしょうか。皆さんは日本の日常の中でこれこそが外国人に自慢したい日本の誇るべき公衆衛生とインフラのクオリティだと感じた習慣や日常の風景はありますか？ぜひコメント欄であなたの真剣な意見や日本の美しい誠実なものづくりをどう次世代へつないでいくべきかについて語ってください。今回の内容は以上となります。今回の内容が面白かった、参考になったという方はぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。